皆さんこんにちは、モグポジです。今回紹介する台湾土産はこちら、台北の下町万華にある、福田食品の、ファーセンタン華盛堂ですね、ピーナッツバーになります。今回なんで、ここの、お土産をこのピーナッツバーを買おうかなと思ったかというと、本編でもちょっと触れてるんですけど、高雄に行った時に歯にくっつかないタイプのピーナッツバー、ムールンフォアセンタンっていうお店とズーミンフォアセンタンっていうお店が、あったんですけど、そこのピーナッツバーが本当に両方とも美味しかった。で、台北今度来るにあたって、似たようなそういう歯につかないタイプの、ピーナッツバーを売ってるお店がないかなと思ったらありましたよ。それがこの福田食品です。でこれ、値段なんですけど、140元だったかな、日本円で450円ぐらいです。で、高雄のお店に比べるとちょっと割高だとは思いますけど、そんなに高いっていう感じはしませんね。で後ろ見てもらうと、これ 300g っていうことです。300g 入って、450円なのでそんなには高くないんじゃないのかなと思います。でこれ、成分ですよね。台湾ファセン、台湾のピーナッツとあとの麦芽糖と砂糖だけ、これしか使ってない、シンプルな、お菓子です。ちょっと開けてみましょう。で、ちょっと中はこんな感じですね。形はもう雷おこしみたいなもんです。雷おこしもあれも、米のあらなポン菓子みたいのを固めてあるんですよね。で、あれと同じですね。ピーナッツで、ピーナッツをそういう、麦芽糖っていうんですか、飴で固めてあるっていう、そういうお菓子です。で、こういう感じ。こういう感じです。おいしい。あんまり甘くないんですよ。飴とか砂糖で固めてあるんですけど、あんまり甘くないです。でこれ危険なのは、1個食べちゃうと止まんなくなっちゃうんですよね。これこれは一番大きなパッケージ、一番大きいパッケージなんですけれども、これ以外にも個別包装になった、ものがあったと思うので、友達とか会社の同僚の方とかに、その来るばらまき土産なんかにもいいんじゃないのかなと思います。お店の場所なんですけれども、皆さん台湾旅行行かれると龍山寺行かれる方多いと思うんですけれども、その龍山寺から、そうですね、歩いて15分ぐらいの、ところにこのお店はあります。住所はこちらになります。龍山寺行かれて機会があれば、ぜひこちらのお店も、行ってみてください。